こんばんは。どうも、堤久美子と申します。よろしくお願いします。本当に嵐の中お越しくださいまして、はじめまして、よろしくお願いします。で、あとは顔なじみの皆様、ようこそいらっしゃいましてありがとうございます。ね、お仕事の帰りにいらっしゃってくださった方もいるでしょうし、慌てていらっしゃった方もいるでしょうし、家でのんびりしていらっしゃった方もいるでしょうから、なんていうの、何を言いたいかちょっと眠くなっちゃうかもしれませんですね。で、その際は起きて、頑張ってください。眠るっていうのは体力的に疲れてるっていうのはもちろんなんですけど、もう一つはね、分からないってなると眠くなります。で、だから寝る前に哲学書なんか見るとすぐ眠れると思います。それからある言葉に引っかかってしまってそこから動けなくなるっていうことがあります。そういう時眠くなります。わかります？それっていうのは無意識に何かに引っかかっちゃって今に起きれなくなる時です。眠くなる。そうすると眠くなっちゃって耐えられなくなっちゃってっていう私は2日間のあるプログラムに参加しました。そのプログラムは16万とかなんかする2日間でえらい高いの。それの4分の3寝てた時があった。本当に起きていられなくて、もうなんでか分からない。でその時のプログラムのテーマは完了で、この完了っていうプログラム、名前はね忘れちゃった、なんていうプログラムの名前だか。でもテーマは完了だから、完了が全く作れないっていうの。完了っていうのは2つ意味があって、完全に終わるっていう意味と、それからその後起こった状態が継続しているっていう意味があるんですよ。そして終局的にその完了の意味はそのままでよしっていうこと、あるがままそのままでいいっていうのが完了だっていうのは、そのままじゃダメなんでしょ。そうじゃない？毎日このままでよしなんて生きてます？これじゃダメだって生きてません。そのままじゃダメだでしょ。なのでずっと寝てた。それからずっとこれに関して私は探求する日々になっちゃったってことです。で、ある日突然完了とは何かっていうことがひらめいた瞬間、ほとんど寝なくなりました。プログラムに関しても無意識を意識化できるようになったという瞬間があります。なので II ファースト講座にお越しください。完了のセンスをつかみたい講座でございます。それは余談ですが、本当にそのままでよしということなんです。完了って。そしてそのままでよしだと続けられます。そのままでいいので。そのままじゃダメだと続けられなくなります。なので完了のそのままで、完了はそのままでよし。もうこれ聞いただけで眠くなってる人いるでしょ。そしてそのままでよしってことは継続できるもと、そのままでいいので。なのでこの完了の終局的なゴールは継続は力ない。だから継続できないのはそのままじゃダメだから。だから何かを続けたいときは本当に日々そのままでよしを生きるっていうことがポイントになると思います。そしてそのままでよしの割にはこういうプログラムを提供しています。個の発展を目的としたプログラムを提供しています。で、ある程度の数になったら私は本当にこの仕事を辞めようと思っています。それがこの日本中に住んでいらっしゃる方の120万人の方が個の発展のこのアソシエツが提供するプログラムに参加をしてくださった時点で完了だというふうに思っています。なのでいち早くやらねばならない日々を過ごしています。今は1000人程度だと思います。だからあと何人計算できない。OK。じゃあ不得意なところありがとうございます。それではね、今日まさみさんが言ってくださいましたけど、2016年のステップアップであり、それから21世紀の生き方提案ということでやらせていただきますが、テーマがですねいくつかあります。一つは
20世紀から21世紀に移り変わった、もう移り変わったっていう宣言されていい年だと思います。で、2004年、いいですか、21世紀の始まりは2004年です。2004年には何が起きたかと申しますと、世界的にはアテネオリンピックがスタートしました。で、100年ぶりのオリンピックです。ギリシャのアテネで始まったので、そうすると20世紀100年分終わりましたよ、21世紀の幕開けですよっていう意味を込めてアテネでオリンピックが始まりました。それが2004年。その幕開けとして普通は開会式は午前中か昼やってたのを、アテネオリンピックからは夜スタートになりました。なので開会式で花火を上げるっていう今までにないことをやったのが2004年のオリンピックの年で、21世紀の幕開けをオリンピアンたちと共にやりましょうという、そういう幕開けの年が2004年だと言っていいでしょう。それで私が生まれたのが1964年ですので、ちょうど40年後に、しかも1964年は東京オリンピックの年でした。そして2004年のアテネオリンピックのこの40年間を、私は20世紀を生きてきたんだなっていうことを実感しました。で、その2004年のアテネオリンピックのその年の12月14日にそれまで従事してた師匠からクビになりまして、破門になりまして、即日解雇っていうのになりまして、意味わかります？即日解雇ってその日にクビってやつなので、その日から私は独り立ちせねばならない、いやおうもなくなったわけで、その後2005年の6月に後ろに座っている伊藤優子とともに株式会社アイプラスというものを設立し、今年丸11年経ちます。で、去年、一般社団法人IIアソシエイツという社団法人を立ち上げて今年で1年経ちました。なので21世紀に完全になった年に私は1回体が死にました。言ってることついてきてます？ 1964 年に生まれた時に1回死んでます。お熱を出しましてね、0歳児の時なんか40度とかなんとかっていう、それでもう諦めてくれっていう状態で、それでなんでか知らないけど生きることになっちゃって、でたとえ生きても普通の状態では生きられないかもしれないっていうふうに親に言われて、ところが普通の状態で生きることができる、まあ普通って言えないかもしれませんけどね。でそれでいただいた命を20世紀40年生きました。で21世紀になった瞬間に具合が悪くなりまして、またそれでいろんな事情がありましたけど、体がね血圧が全然上がらなくなってしまって、最高血圧、最高低い血圧上が55、死んでる人と同じ。それで60、65、70、80ぐらいまで回復すると、大体日常生活が1日1個ぐらいできます。1日1個ぐらいできるっていうのは、掃除したらもう疲れてできない、洗濯したら疲れてできない、そういう感じなので、その当時のカウンセリングは私がベッドに横になってお客さんがここで座ってカウンセリングっていう状態。想像つきます？リサちゃん寝てて人をカウンセリングしてどうすんのって私がされるよって話でしょ。だけど仕事は待ってくれません。やってました。でその間1回死んだので、21世紀に生まれるために何が必要だったかっていうと S q の勉強でした。 S q の勉強っていうのは、魂性と精神性です。で今日お話ししたいのは S q です。でこの S q の S はスピリットね、なんか熱いんですけどね、若干スピリット、それからもう一つがソウルなので、こっち魂。寒かったら抜けね、ここが私だけが暑いんだけどね、こっちが精神、これの知恵、これが21世紀
知恵です。20世紀は何を培う時代だったかっていうと、EI、エモーショナルな知恵、エモーショナルインテリ。これは感情の知恵と訳されます。なのでこのエモーショナルインテリジェンスを培う急に時代がやってきました。ダニエル・ド・ゴールドマンっていう方がそれを大々的にした人で、その前から1900ですから初頭から EI に関してで、これは世の中的には EQ と訳されているものです。本当は EIQ のこと。そうすると EQ はなので感性と訳されているものです。感性ね。そうすると IQ はもともと19世紀にその前から盛んに私たちは培うようにしつけられてきているので、学校教育はほとんど IQ 思考。そうするとこれは知能指数と訳されています。 IQ っていうのは。なので知能です。知能の指数ですから数があるね。 IQ っていうのは偏差値だとか何点取っただとか、ここの学校に入るには何点取んないと合格しないとか何%だとか。だからこの知性と呼ばれている時代が長いこと続きました。で、私たちもその知性、知能指数をいかに増やすかっていうことに命を使ったと思いますよ。それは知性って言われているのはね、知識、それから記憶、それから概念的思考。概念的思考っていう説明を今からします。こんな風に進んで大丈夫？なんでかっていうと内容をやりたくてみんな元気とかいうやつまさみちゃんやってくれたのですっ飛ばしてるけど大丈夫ですか？なので自分なりに分からなくなっちゃったら質問してくださいね。今の分かりませんとかで、今からねこの EQ、IQ、EQ の時代からちゃんこれ消してもらっていい？SQ の時代に入るよっていう話をします。そして養老孟司さんっていう人ご存知、バカの壁とかを書いた東大の名誉教授の養老孟司さんという人がいます。その方はこの今日養老孟司さんのメッセージを読ませていただきたいと思います。別に私に来たメッセージじゃないよ。本に書いてあるメッセージね。こう書いてある彼。問題は最近の人は概念的な思考ばかりが優先して感覚的な思考ができなくなっているということです。感覚が鈍くなっているのです。平たく言えば頭でっかちになって目の前のことに鈍くなってしまっている人が増えているのです。感覚的思考と概念的思考とどちらが正しいとか正しくないとかではなくて、人間は両方できるわけです。そして今の日本では概念的思考のみが肥大している人が多くなっているということです。幸せになるためには幸せを感じられるようになることが肝心です。幸せを感じられない要因の一つが余計なっていうのは今の自分にある幸せ以外のことを考えること、このことを概念的思考ですと言っています。具体的に言うと過ぎたこと、まだ先のこと、今抱えている問題、小さいこと、イライラさせる人のこと、嫌な人のこと、いずれにしても今を大切にできるようになることが大事なのだと思います。これに対して幸せを感じられる感覚的な思考とはどういうものなのでしょうか。例えば、いいな、幸せだなと素直に思うこと、楽しもう、味わおうと心がけること、想像力を働かせること、感謝することなどなど、
このような考え方を心がけ、それが習慣になるといいのではないかと思います。概念的な思考の中にもいいものも多いと思います。例えば過去を自制すること、それから夢や目標について考えること、それから愛する人のことを考えること、それから自分の幸せや生き方について考えること。ただし一つの考えにとらわれて今ある幸せを感じられなくなってしまうのが良くないのだと思います。そういう意味では幸せを感じるために大事なのは心の余裕かもしれませんってこの人は言っています。養老孟司さんで、私はひたすら概念的思考を手放してくれっていうことを講座の中で再三言っています。ところが概念的思考というものが何かがわからないっていう人が多いです。概念的思考とはあなたが覚えたこと、知識で増やしたことを信じ込んでいる思考のことです。だから今あることを今ある新しいことで捉えることができない。自分の頭の中の解釈と合わせ持って合ってるか合ってないか、これは正しいか正しくないか、自分には必要か必要じゃないかっていうのを過去の記憶と尺度で解釈で判断している思考のことを概念的思考と言います。分かった？そうすると今生きろとか感じろとかそんなのファラウェイもうほど通しだよもう50キロ先だよそれ。だから観察してくださいなんて言われたって分かんないんじゃないかと思いますよ。愛求的思考、なんとか思考ね。そしてもうその時代終わっちゃったって話。やっとね概念的思考分かったのに、えっちゃんって面白いって言ったんですよちょっと私も気になっちゃった。気になっちゃったのね。出てこない。さすがだね。